孫はかすがい。おばあちゃん、おばあちゃん、大好き。遠く忘れた幼子のほのかな匂い懐かしく。愛しさたまらず抱き寄せる。この日、この時、この姿。 時の流れを止まれと願う。孫の可愛さ、我が子にまさる。初めて出会った子育てに、戸惑い悩む若い親。忘れていません、私とて。孫の未来のためならば、無理も聞きます、力にもなる。 孫のかわいさ、我が身にまさる。おばあちゃん、こんにちは。あら、ゆいちゃん、いらっしゃい。見てみて、おばあちゃん。これな、ママにな、買うてもらってんで。まあ、かわいいお洋服ね。 あのな、お店でバーゲンしててん。せやから、ママは買うてくれてんで。な、ママ、これ安かったもんな。かなんな。おばあちゃんにもそんなことまで言わんでええの。いいからいいから、ゆいちゃん。今度はおばあちゃんが、 ちょっと上等で綺麗なお洋服をデパートで買ってあげますからね。そんな、結構です。あら、私が孫に何か買ってあげたらダメっていうのそ、そんな意味はないんですけど、贅沢なもんはちょっと。ああ、そうですか。でもね、ともこさん。 ゆいちゃんの大阪弁だけは何とかしてもらわないとね。私にはもうじれったくって、まるで冗談のように聞こえるの。こちらに来て一年も経つのに、ゆいちゃんが幼稚園で笑われたらかわいそうでしょまず、母親のあなたから気をつけなさい。 でも、今のところ幼稚園ではいじめられてもいませんし、逆に面白いって人気なんですよ。違うわよ。馬鹿にされてるのがわからないのゆいちゃんがかわいそう。それはお母さんが私らの大阪弁を馬鹿にしとるんと違いますかそんなことないわ。 私はおばあちゃん子こやったんで、でも、これでもちょっとずつ直してるんです。そう。それじゃあ、せいぜい頑張ってちょうだい。なあ、お前。俺は前からともこさんやゆいの大阪弁は愛嬌だっていいと思うがなあ。 あなたは孫や嫁に甘いんですよ。私は二人のために行ってるんですから。そのうちこっちの暮らしにもなれるさ。焦らずゆっくり待ってやったらどうなんだ東京生まれのうちのこと。 大阪育ちのこの人が、縁あり二人に、目音になった。別に反対するのじゃないが、何かにつけて気に触る。知らない土地で寂しいだろうに、困った時にも頼ってこない。大事な息子を愛してくれて、今じゃ可愛い孫もいる。 あなたを決して嫌いじゃないが、なぜか言葉がすれ違う。としおさん、今日もまたな、お母さんに大阪弁注意されてんで。おかしいな。そんなこと言うお袋じゃないのにな。大丈夫だよ。きっとそのうち、ともこのことをわかってくれるさ。 そんなら、ええー、ねんけど。ともこさん、ともこさん、ゆいが、ゆいちゃんが車にひかれたんですって。お母さん、どうしたらええんでしょう。ゆいが病院に運ばれたって連絡もろて、私、 うちの人、出張やし、とにかくお母さんに来てもらいとうって電話しまして。今、レントゲンを取ってるらしいんです。頭でも打ってたら大変。ユイちゃんに何が何かあったらと思うと、どないでしょう、ユイユイ 落ち着くのよ。きっと大丈夫。泣いてどうするのそやかて。何やお母さんの顔見てたらな。安心して。涙が出てしもて。そう。私が一緒にいますからね。さあ、涙を拭いて。ありがとうお母さん。いっつもすいません。 可愛げのない嫁で。いいえ、慣れない土地でよく頑張っているじゃないの。とにかく、あなたは私の大事な家族なのよ。もっと甘えてくれたらいいの。お母さん、大きに。ママ、 おばあちゃん、あれどうしたんママ、ママ泣いてたんうーん、おばあちゃんがな、ママに優しい言葉をかけて、あれゆい、ゆいちゃん、大丈夫なんどこ怪我したんあのな、お友達と鬼ごっこしててな、自転車にぶつかってん。 車やのって自転車かいな。でも走る自転車も危ないわよ。怖かったでしょ、ゆいちゃん。おばあちゃん、それ違うねん。あんな止まってた自転車にな、ゆいが勝手にぶつかってん。これで、お医者さんがな、 ゆいのデボチンに薬塗ってくれてん。デボチンっておでこと言いなさい。他に痛いところはないねんな。ああ、よかった。うちてっきで自動車にぶつかったと。ほんまえらいすいません。おばあさん。うちが二日間聞いてばっかしにお母さんにご心配かけてしもて。いいの。 無事が何より、ほんま大きに言え、ありがとうございました。いいえ、大阪弁って聞き慣れるとなんだか暖かくて味があることがね。でも、デボ人ンってどこのこと生まれ育ちは違えども。 縁がり家族になった中、子はかすがいと言うけれど、孫もかすがい、みな幸せに。住んだ瞳に見つめられ、弾ける笑顔を見るたびに、大事なこの子に幸せを、朝な言うなに祈ります。明日に続く命の絆。 孫の可愛さ、宝に、まさる。